いやー望んでたことが実現するっていいわね。まあ偶然にしては上出来だぜ。それじゃあ早速攻略しますか。ただクリアするだけじゃ簡単だろうから、編成は無課金でいきます。このコラボ何年ぶりか知らんが、無課金キャラの上限上がってるから楽勝だな。では編成を見てみましょう。すべてのステージを速攻するにあたり、ニャンコンボは進撃の狂乱猫。以前ボックス紹介した時とだいぶ違うようだが、大狂乱にできますよの証明です。今回このコラボにあたって、海岸込みで猫缶120個入手できます。最初は簡単。大狂乱のライオンを出すだけ。簡単でしょ。すげえ簡単だな。これってその気になれば大狂乱と覚醒ムートだけでいけるんじゃね。どんどん攻略を進めていきましょう。全ステージ攻略しますが、ドロップキャラのドロイドが目的です。とにかく持ってないキャラは手当たり次第取っていくんだな。星さんの無課金も出す予定ですが、結構ステージ数が多いので後回し、本日は星1だけ速攻します。リーダーシップは大事に取っておきたいもんな。さて今の私は思ってたことが実現したので上機嫌、今後もコラボ復刻お願いします。猫缶目的だな。だって無課金にしろ何にしろ、機会があるんだったら逃してはないわ。おっと早くもドロイドゲット、やったぜ。これで安心して攻略するだけだな。じゃあさっさと片付けるか。実はメイン端末でも取り損ねがあるので、そっちも猫缶を回収します。裏作業ですけど、しっかし無印と繁栄敵は弱めの設定だな。私は強いよりこっちの方がありがたいんだけど、大狂乱は安くて高攻撃力だから、攻略はあっという間ね。これって攻略動画って成立するのか、無課金でも一方的すぎるぜ。これが時代の流れなんだろうね。でも取れるんだったら取っていかなきゃ、無課金の証明にならないよ。お前がちゃうんよすぎなんだよ。私自身はそうは思わないんだけど、運が良ければ伝説もっと持ってないとおかしいよ。違う。お前はネジがどっか飛んでいる。ブラッコリが出てきたがどうなるんだ。そのまま押し切ります。ああ、なんて、素晴らしい。ただの力押しで攻略できるなんて、黒い敵ってサブ端末の天敵だったけど、前回のガチャで克服したわ。さあこの調子でどんどん進めましょう。でもステージ数が多すぎて、全体の攻略に時間がかかるのはどうしようもないんだけどな。こればっかりは構成上しょうがないわよ。今回は思考を変えて大狂乱の暗黒を出していきましょう。さっき黒い敵が出てきたから、もうそろそろ赤い敵が出るんじゃないかなーって、思ってるんだろ。移動速度は遅いけど、数が出せるのと高 DPS、手配機なり出てきたノラカンガルーで実験してみましょう。はい、ご覧の通りでございます。この場合ライオンとどっちが早かったんだろうな。ムートを守る役目を果たして、攻略時間が短ければ文句はないよ。ムートの天敵のマニゲドリが出てきてるんだが、おまけにガマで出てきたぜ。たった分ダダダ大丈夫。確かに大丈夫みたいだな。気のせいじゃなきゃ攻略時間が少しずつ伸びてきてるんだが。大丈夫です。ステージが進めば時間がかかるのは必然。攻略していけばいいんです。あと2ステージくらいだが、残りは今までのようにいきそうにないな。まあ状況に合わせての攻略だから、思い通りに必ずなるとは限らないわ。でもさ、6分ちょっとで猫缶30個もらえるのって、私は得だと思うわけよ。ところでイベントオールスターズがあと少しで終わってしまうんだが、経験値ちゃんと集めておけよ。その点は抜かりないわ。これが始まる前にちょっとばかり回収しておいたから、さあブンブンの力を見せつけましょう。私はこの姿を見るとマジンガー Z を思い出します。で、あからガオーが出てきましたね。まあ暗黒がいるので問題ありません。メタカバも1ずつ削ればいいだけの話です。普通のメタカバでよかったよな。次でラストです。さあここを攻略したら海岸をさっさと済ませましょうか。海岸は時間がかかりそうだがいけるのか。動画を分けるより一緒に統合した方がいいでしょ。さあここまで同一の編成で一気に進めましたが、この後どうなるのかは私にもわかりません。ですがクリアできると思っています。今回暗黒を思いっきりレベルアップさせたので、
った分の経験値はどこかで回収します。マキシマムに比べるとなんだか頼りないんだが、これでも赤い敵に滅法強いしコストに優れてるし、半年前ならニャンコンボ要員だけでいいんじゃね。が評価を改めないといけなくなったわけだ。このステージのように初期のコラボだったら、コスト面でも課金キャラが有利だもんね。5分分が出てきましたか。おまけにマユヘドリまで混ざってるぜ。やっぱり力押しでいくのか。昔の人は言いました。ブンブンにはブンブンをぶつけろと。片や暴力強し、もう片方は進化を遂げたパチモン。じゃんけんは後出しだったら簡単には負けません。まあムートも一緒に攻略に参加してたもんな。さああとは城を落とすだけ。実に簡単で手間いらず。最初の猫缶30個とリーダーシップをゲットです。では続いて海岸しておきましょう。それでは海岸のドロイド襲来を無課金編成で攻略するわ。なお猫缶の数がわからないっていうので、視聴者サービス大狂乱はジャラミを除いて基本のドラゴン覚醒ムートの編成で攻略するわ。ニャンコンボは当然進撃の狂乱猫、時間がかかるので倍速。壁を出して例のやつ、はぐれたやつを足止め。まあ頑張ってお金を貯めていきます。本当は課金キャラを入れたら楽勝なんだけど、参考にならないとのことで却下。攻撃が始まったら一気に畳みかけるわ。トルニアルニアはさっさと終わらせたい気持ちを殺する。正直このステージ持ってるキャラがいるなら無課金編成にこだわる必要なし。トルニアルニアは断言する。正直射程で負けてるんじゃあ。だからライオンとムートで一気に決める準備。城を叩いてさっさと終わらせる。とルニアルニアは思っていたんだけど、倒しちゃった。確率的にドロップしないことは分かっていたので、ここからが本番。あと時間がかかるので倍速します。編成いじろうか悩んだけど、黒ダルターニャ使うの違くね。って思ってしまったので超上級と同じ編成。ニャンコンボは当然進撃の狂乱猫。甘く見すぎてゴリさんに押されちゃうけど、ドラゴンでヒットバック。ハルドロイドの射程は440と長いので、倒すのに結構時間がかかっちゃった。あとハイエナジー。強さ倍率100だけど無限に出てくるからご用心。ボスのハルドロイドは白い敵なので、黒が多い、黒ダルターニャ、黒御霊持ってたらさっさと使って攻略。した方が本当に楽。ドラゴンはハルドロイドの攻撃でやられちゃうけど、ダメージを与えないことにはどうにもならないので、使い捨てでいきます。でも本当はね、ルーニアルーニアはさっさと攻略したかった。無課金にこだわる必要性ってある。とルーニアルーニアは自分で決めたことに疑問を覚える。結構強い大狂乱でも、相性が悪くっても不確定。本当に編成いじっておけばよかったと後悔。ムートの再生産時間は長いので、やられちゃうと次出すのに時間がかかっちゃうの。とルーニアルーニアは無課金攻略の価値を否定する。1年以上このゲームやってたら、攻撃力が高い過強射程のキャラくらい持ってるわず。なんで無課金なんて無駄なことしてるんだろう。とルーニアルーニアは常に思ってるわけよ。でもまあ攻略成功。多大な時間と膨大な手間をかけたけど、ハルドロイドに進化することがこれで可能。ご視聴いただきありがとうございました。また見てくださいね。本当に推奨できないけど攻略しました。